身長美容医師学科生整形外科専門医身長先生こと田辺です。今日もですよ、全身全霊でね、身長に関することを発信していきたいと思います。身長伸ばしたい人はチャンネル登録よろしくお願いします。さて本日お話しさせていただくのはズバリ2 plate theory ってことで、2枚のお皿の理論、日本語訳にするとそうでしょうかね。そういったのを紹介させていただきたいと思いますね。これね、実は私が考案しましたってことで、身長先生考案2 plate theory ってことで、身長伸ばしたい人必見ってことで、ね、ぜひやっていただきたいと思います。2プレスよりなんですのってね、皆さんの声聞こえますけども、簡単に言うと主食一つに対して2プレーツ2枚のねお皿分ぐらいは何かおかずでタンパク質の含むものを食べてください、まあ、そういった理論になりますので、まあ、ご飯一膳に対してですけども、例えばですけども、牡蠣とかですね、まあ、豚のレバーとか動物のタンパク質ね、そういったので摂取してくださいとか、まあ、例えばですけども、卵料理と例えばなんかお魚とかですね、そういった風にして食べるようにしてくださいっていうのがその2プレーツセオリーになります。ではなぜ2プレスより今回話そうと思ったかね、その経緯についてまたちょっとね、手元が見える画面に移動して説明していきたいと思います。準備よろしいでしょうか。それでは画面変わりましたけどもね、今日もね、手元の画面を使いながらね、皆さんに、ね、説明していきたいと思います。じゃあ今日はね、その食事の中でも2プレスよりっていうのをちょっとね説明していきたいと思います。まあそれはね、何なのかってところなんだけども、そもそもなんで食事をね改善する必要があるのかっていう質問を受ければ、まあそんなのですね、栄養が足りないものをですね食べましょうなんていう話をねするお医者さんがいたよね、もうそれはもうとんでもない人だよね。そんなことはありえないわけで、栄養がいいものを食べた方がいいっていうのは皆さんが思うところ、1950年の日本人の平均身長ってのは男の人で 161.5cm、 女の人で 150.8cm、 2021年の現時点ですと大体男の方が 171cm、 女性が 158cm ってところで、まあ、大体ですけど男性であれば 10cm 程度、女性であれば 7cm から 8cm 程度ですね、身長が改善したのは栄養の改善になりますので、何かしら栄養を改善した方がいい、まあ、例えばですよ、ここでですね少し意地悪な人はですね、ここ数年間を見れば、まあ、日本人の平均身長ややね低くなってる、だからね栄養なんか関係ないなってこと言う人もいるんだけど、そんなわけないよね。できるだけ栄養素っていうのは改善すべきだ。じゃあその中でなんですけども、皆さんね、まずこんな質問よくしちゃう、どの栄養素が大事ですかって質問するんだけども、そういうことじゃなくて、まずは一番大事なのはバランスね、バランスのいい食事っていうのが大前提になってくる。なのでバランスのいい、その中でじゃあ次のステップとしてどんな食材が大事ですかってことになります。例えばなんですけども、サラダ野菜類っていうのは直接的にですね、それを食べることで身長が伸びるかっていうと、そういったデータが直接出てくるわけではないようなタイプの食材になりますけども、サラダはですね食べなくていい、野菜を食べなくていいなんていうね、そういったね議論には当然なりません。ですのでバランスのいい食事ってのは大前提、その中でもタンパク質っていうのが大事だよねってところで、過去にねこの動画見たことある方もいらっしゃるかもしれないけども、この動画ね今見てもね本当面白くて、まあ、久しぶりに見たらですね、こう2プレートセオリーっていうのをね思いついちゃったんで、今回話してるような形になります。でちょっとねこの動画の中身一緒に見ていきましょう。このね論文なんですけども、メジャーコーリレーションオブメイルヘイトアスタリブ105カントリーズエコノミックスアンドヒューマンバイオロジーというですね論文に載ったような雑誌で、105個のね国と男性のね身長とのですね、まあ、関係性について調べたみたいな論文になります。はい、まずねこの表ですよね、これオランダ、アメリカ、日本、タイ、カンボジアというふうに書いてあるんだけども、こっちの上よいしょ、上向きがトータルプロテイン、ちょっとアップしようかな、トータルプロテインってことはタンパク質の摂取量ってことになりますね。1日あたりのタンパク質摂取量が縦軸、横軸がここにちょっと見えないんだけども身長っていうような形になりますので、これが点一個一個で、まあ、日本とかオランダ、アメリカというふうに記載があるわけなんだけども、こういったのが成り立つ。こうやって見てみると、身長が高ければ高いほどタンパク質摂取量が多いみたいな、いわゆる性の相関を示すような、まあ、グラフが獲得できたというのがここからわかります。実際に相関係数も確かある程度高かったというふうに記憶があります。ですのでまずねタンパク質の総摂取量と身長の関係性が深いということがそこから推定されます。もちろんこれもねちょっと厳密な話をすれば、こういった表を獲得したことによって例えばタンパク質を摂取すれば必ず身長伸びる、そういったような議論にはなりません。あくまでもそういった事実が一つあるってところから、いわゆるヒントが生まれるわけですね。タンパク質との身長との関係性が高そうだ、その中で理論的に見てもですね、おそらく身長にとってですねプラスに働くというふうに推定されるため、タンパク質の摂取がですね比較的推奨されるというような論調になってくるわけになります。まあ、ちょっと細かいけども、ただ実際にですねこの論文の表で見てみた時のね実際の値というのを見てみましょう。アメリカ1日あたり 115g、 オランダ 105g、 日本が意外とこうやって見ると負けてないんだなっていうのもここから分かると思います。いやそれに対していわゆる熱帯アジアって呼ばれるタイやカンボジアというのは 50g 台ということで、最も摂取量の多いですねアメリカと、この表の中でねピックアップした中でって表現ですけど、カンボジアだとですね、まあ、2倍程度もですね摂取量というのは異なる。さらにこの身長というのは 179cm と 162.5cm っていうところですね、15cm 以上ね差があるというような
ような形になりますので、やはりなんとなくですね、タンパク質で、ね、摂取したくなってくるというところになります。それに対してですけども、次のね、こういったようなグラフがですね、得られるわけになります。どういったような内容かというと、これまでオランダ、スウェーデン、アメリカ、イタリア、アルメニア、アゼルバイジャンとかで対象として国が違います。なんで違うかというと、多分おそらくそういったデータが得られた国がこういった国だったからっていうところだと思います。で、こうやって見てみると、赤色の方、上に行けば行くほど高品質なタンパク質をたくさん摂取している国が上に上げられて、下が低品質タンパク質をたくさん摂取している国が上げられるということになりますので、例えばアルメニア、アゼルバイジャンという国は低品質なタンパク質を摂取している、そしてイタリアがその真ん中に位置して、アメリカ、スウェーデン、オランダ、まあ、特にオランダなんかというのは高品質なタンパク質を摂取している国だということがこの表からわかるわけになります。高品質なタンパク質なんですのってことで、ね、皆さん気になるわけになりますね。で、高品質というのはここではですね、高級ね、値段の高いものを指しているわけではないようですので、そこにちょっと一緒に見ていきたいと思います。今回見てみると、高品質のタンパク質、今回該当するのは乳製品や豚肉や魚と、低品質のタンパク質、小麦というような形でこういうふうに表現されています。ですので、まあ、いわゆるちょっとおかずっぽいようなものと主食っぽいものですね。こういったような国々ではお米、パスタ、パンですよね、そういったものが主食として挙げられます。そういった意味でこういったような比率関係になっていると思います。これまでちょっと細かい話をすると、高品質なタンパク質の中に乳製品、豚肉、魚で牛肉が入ってないじゃないかってことで、ね、これも多分いわゆる統計学的に今回ですね、データとして得られなかった、もしくはですね、データをまとめるにあたってやりにくかった、そのためですね、省られてるだけであって、牛肉もね、おそらく高品質タンパク質として、類似的にこの表を見ても私は問題ないと思います。じゃあその中でですね、タンパク質の比率っていうのを見ていくわけになります。例えばですね、オランダは 2.65 倍、スウェーデンは 2.45、 アメリカ 1.6、 イタリア 1.0、 アルメニア 0.45、 アゼルバイジャン 0.2 ということで、ここからですね、分かるのが、やはりさ、アメリカとかスウェーデンとかオランダっていうのはですね、他国と比べると非常にですね、高品質なタンパク質の量が多いというようなことが分かります。特になんですけど、例えばオランダなんか見ても 2.65 倍ってことで、イメージで言うと小麦に対して 2.65 倍のですね、こういったものを食べてるイメージじゃないですね、事実としてそういったことが言えるってことになりますね。ですので、まあ例えばですけど、ここがですね、まあなんとなくイメージとして湧くんですね、2倍以上ぐらいの摂取っていうのが望まれるというふうな認識が私はね、正しいんじゃないかなと思います。アメリカ人っていうのは先ほどのデータから見てみると、非常にタンパク質の総量も多いんだけども、小麦とかそういったような、まあ、主食と呼ばれるものも多い、いわゆる食べる量が根本的にむちゃくちゃ多いっていうのが、やはりアメリカ人のイメージと非常にマッチしている印象になってくると思います。ということで、具体的にこんなような感じですね。低品質のタンパク質の代表例として、まあ、食パン、ね、食パンがなんかすごい悪いような印象をこうやって受けるんだけども、こういうふうな表現をしたということが私は正しいと思いますので、これを一つに対してハムエッグとかヨーグルトとか、まあね、タンパク質を含むような食材をですね、2つ程度食べることが重要でしょうというのが今回の2プレートセオリーというような形になりますので、今回のこの論文のこういった表から私はね、今回の2プレートセオリーを出したんですよということになります。改めてちょっと振り返っていただくと、タンパク質の総量と身長というのは関係性が深そうだ、でそういった点からタンパク質の摂取ってね、幾分か良さそうだ、さらにその中でも高品質なタンパク質、主食ではなくておかずと呼ばれるようなタンパク質が重要だっていうところが分かりますので、そういった面と主食1皿に対して2皿程度で2プレートほどはタンパク質を摂取することをお勧めしますよってことになります。ここで補足資料ね、ちょっとだけ付け加えましょう。こちら補足資料ということで、これ縦軸アニマルプロテイン、動物性のタンパク質で、このね、緑色、ね、これ見ていただくと、我らがジャパン、日本ですよね。日本を見ていくと、1961年から、まあ、大体ね、2000年とか、そういったような時期にかけて、こういうふうにぐーっとね、タンパク質摂取量が増えているってところが分かりますので、まあ、この時期っていうのはまさにですね、日本人の平均値が非常に伸びたような時期になりますので、そのイメージ感とタンパク質の摂取量に非常に相関関係があるように思われるってところだと思います。まあ、そこからですね、突如ってこう逆にちょっと下がってきてるということで、ね、まあ、この2009年が最初のデータになってますね。まあ、2010年、2020年と今どういったようなね、ところで推移してるのかっていうのは、やや不明確な部分になりますけども、まあ、少なくとも、まあ、ある程度摂取していった方が望ましいでしょうというところになりますので、先ほどのね、こういったデータですね、食パン1枚に対して2つほどのおかずがね、必要でしょうっていうところと非常にマッチすると思います。ということで、ね、2プレートセオリーの説明終わりました。今後も精神中に関することを配信していきたいと思います。新中伸ばしてる人はチャンネル登録よろしくお願いします。それではまた。バイバーイ。